はい、皆さんこんにちは、和樹です。今日なんですけど、佐賀県佐賀市にある天山に、来てます。現在時間4時30分なんですけど、登山自体は30分ぐらいの短い登山になるんですけど、今日は先日テントを買いまして、この天山でですね、初めてテント泊を、楽しみたいと思います。今日の登山メイトはりょうくんです。彼とは中学校からの仲でよくこういうアウトドアとか一緒に楽しんでます。それでは行ってみたいと思います。昨日ちょっと台風14号が、九州を去ったばかりで、若干今日は肌寒いぐらいです。テント泊、山頂きっと寒くなると思うんで、長袖防寒対策しっかりしてきました。天山登り始めて今15分ぐらいだったんですけど、比較的このような階段が続く道になってて、非常に登りやすいです。昨日の台風の影響でかなり、水に浸かっている部分もあるんですけど、特に問題はないです。もうススキも出てきて、秋を感じることができます。今結構荷物が重たくてしんどいんですけど、風がすごく気持ちいいです。天山山頂右ですね。あと500、さあ頑張ろう。今日はちょっと機材と荷物が多くてあんまり撮影ができません。山頂ついてじっくり撮影できればなと思います。ようやく天山の山頂到着です。美味しそう。
がねえぞすげえうまそう。おー、いった。めちゃくちゃ美味しいです。皆さんおはようございます。キャンプ、一夜明けて今朝4時です。朝日をね見たかったんですけど、ちょっと外見ても、まあ、多分カメラじゃ伝わらないと思いますけど、もう一面ガスになってます。ガスの中にいます。朝日を望むことはちょっと難しそうですね、まあ、もう少し様子見たいと思いますけど、今ちょっとコーヒーを飲んで温まってます。昨日の夜風がすごくて一睡もできませんでした。はい、今から下山します。結局、夕日も日の出も見ることができませんでした。めちゃくちゃ下晴れとる。ああ、空が綺麗だ。山頂でこの空を見たかったよね。